神奈川県横須賀市の入山津公園上空を飛んでおります横須賀ダンジョンです。今日はこの公園の南側にある斜面の住宅地を歩いてみようと思います。今青くなってるあたりですけれども、入山津公園の陸上トラックのあるあたり、以前は陸軍の施設があったということで、戦後すぐの地図を見ると空き地みたいになってますが、戦後すぐから斜面の方は結構住宅が建てられていますね。でその後60年代70年代にかけて、斜面ですとか山の上が宅地造成されて住宅が増えていき、今に至るという感じのようです。まずはこの辺り細い谷間がたくさんありますので、まずはこちらの谷間入山津2丁目から歩き始めて、丘の上潮見台の3丁目あたりまでまずは歩いてみようと思いますので、公園のアリーナの建物の前からスタートしようと思います。よいしょ。はい、アリーナの前からまっすぐ谷間に道が続いていますね。入山津の2丁目です。まずはこちらから谷間に入っていきましょう。右手側ちょっと高くなってますが公園状になっていますね。木がたくさん生えていますが、この先丘を登った先にはゲートボール場とかいくつか小さい公園が設けられています。でこの今正面にあるこちら側はかなり急な斜面ですね。左手側はずっと急な斜面が続いている谷間の細い道です。この辺り、普段散歩で近くは通るんですけれども、この辺の谷間はあんまり歩いたことがないんでね、ちょっと探検がてら今日は歩いてみようかと思いますが、正面の柵の下には小川が流れていますかね。小さい小川が流れていて、右手側の階段は公園に上がっていく階段かな。こちらは右手側はあんまり住宅の階段という感じはしないですね。で正面には大きいお宅、色が黄色っての珍しいですけどね、かなり古そうなお宅、後から塗り直したんだと思いますけど、黄色いお宅ちょっと珍しいですな。で道がかなり細くなってきましたが、左手は草が生えてて、一応住宅は上の方あるようですが今は使われていないみたいですね。はい。で正面左右に道が分かれているかな。これは右手側が住宅の間を通る道、左手側が斜面と住宅の間の道になってますんで、ちょっとこちら側を歩いていきましょう。左手側の斜面はかなり、急な斜面ですね。多分こちら側左手の斜面はあんまり住宅も建てられないぐらい急な斜面だと思います。ずっと斜面に竹が生えて竹やぶみたいになってますな。なかなか細い道ですが、この道は多分車は入れないでしょうね。道の入り口に2台ほど車は止まっていましたが、多分、この辺の街中には入ってこれないので、広い道の入り口のところに止めてるんだと思いますが、ただ中まで入ってくると結構庭の広いお宅が多いですね。綺麗に整えられた庭がたくさんあります。右手はアパートかな。なんかすだれがかかってるのがちょっと上品でいいですね。古そうなお宅もありますが、左手側の石垣がすごく整備をされてて綺麗ですね。最近草が刈られたばかりなのかな。かなり綺麗な石垣、ただ結構古そうですね。ちょっと部分的に斜面が崩れていたりもしますけれども、右手側は空き地かな。家が建っていたところが空き地になっている箇所もちらほらあるようですね。で、正面が潮見台方面です。今歩いている入山津の2丁目からこの先の坂を登ると潮見台の3丁目に行けるかと思いますので、この先の坂を登っていきましょう。奥まで入ってくるとかなり広くなってきましたね。奥の方には車も止まっていますので、多分この道の奥から車が入れるようになってるんでしょうね。今歩いてきた道は多分歩行者のみだと思いますけれども、奥の方からは車も入れるような立て付けになっているんでしょう。この辺りが多分谷のボトム、一番低い辺りだと思いますけれども、住宅も結構大きいお宅が多いですね。
車がたくさん止まっています。この左手も行けそうですけれども、あれかな、右手がメインかな。なんかすごい懐かしい感じの自動販売機がありますね。で、こっちの道が多分谷底の一番メインの道だと思うので、こちら側をちょっと進んでいきましょう。右手の方には土台の高い住宅がありますね。多分斜面に土台を設けて、その上に住宅が建てられていると思うんですけれども、かなり高いビルの4階5階分ぐらいの高さのあるコンクリートの土台の上に住宅が建てられていますな。この辺全般的に住宅の土台が高いですね。緩やかな斜面になっているというのもあるんでしょうけど、坂道に高い土台が作られて、その上に住宅が設けられています。で、階段がかなり急ですね。多分この階段の上は潮見台だと思うんですけれども、こっちの右手にも階段ありましたね、さっき。向こうです。向こうもかなり急な階段ですな。この坂道のエリア、谷の底からその上のエリア、潮見台まで上がる階段がかなり急な階段ですね。なんか住宅の基礎が高いので、周りを壁に囲まれたちょっとした迷路のような印象ですけれども、壁と階段がたくさん設けられている谷底の町ですね。この坂道を上がっても潮見台の上の方まで上がれると思いますけど、ちょっと工事やってたので、こちらの階段上がっていきましょうか。急な階段を上がって、この先が潮見台の3丁目だと思います。この階段もなかなかいい雰囲気ですね。昭和の感じのする、ちょっと古いコンクリートの質感のいい階段だなと思います。結構上車が通ってんな。工事車両ですね。ダンプカーが結構、工事の看板がありますな。はいはいはい。ガスの工事をやっているそうですね。今まで歩いてきた入山津の谷間の町はこちらです。で、今上がってきた潮見台の3丁目。3丁目は今工事中ですね。ガス工事ということですから、この辺は都市ガスなんですね。それほど広くない道にかなりたくさん工事車両が止まっています。出入りも激しいですね。結構大きい工事なのかな。この間塩入町に行った時も道路を掘り返す工事をやっていましたけど、今は工事の時期なんでしょうかね。かなりあちこちで地面を掘り返す工事をやっております。工事のスペースを通り抜けて、丘の上まで上がってきましたかね。ちょっと平らになってきましたけど、この辺りが潮見台の3丁目の住宅地。台地状になっていますけど、山を切り崩して作られた住宅地だと思います。この辺60年代、70年代の開発ですけど、結構現代的な今風のお宅も多いですな。ただこっちの方下ってくると懐かしい感じの昭和のお宅もちょっと残っているかな。石垣、ブロック塀とかがちょっと昭和の感じがしますけどね。結構でも車の通りが多いですね、この辺り。道幅が結構ありますからね、かなり車がたくさん止められているようです。で、ここからまた正面階段があるので、階段を下って、入山津の谷底の方にもう一度戻ってみましょうかね。なんか大きいキャンピングカーとか止まっていますな。右手側結構住宅がずらーっと並んでいますが、この階段、正面の下に降りる階段はなんか個人宅用ですかね。ちょっと通れなそうなので、こちらの左手側の階段を行きましょうか。はい。さっき下から見上げた高い土台の住宅が正面に見えますね。谷の上の方までなんか高い土台の住宅地が作られていますが、この階段を下るとまた入山津の2丁目の谷底まで降りていけるかと思います。結構細かい階段ですとか細い路地が
入り組んで交差しているので、全部の道をコンプリートするのはちょっと難しそうですね、この辺り。かなり住宅の隙間ですとか、高低差もありますからね、かなりいい道が入り組んだ印象です。谷底から斜面にかけてが入山津町ということですね。住所、地図を見る限り、谷底から斜面にかけてが入山津で、谷を上がりきった上の平らな道のところが潮見台ということですから、多分高い土台のお宅も斜面に沿って斜面に建てられているので、辺りも入山津町なんでしょうね。この階段付近とか高い土台のお宅とかは入山津の2丁目だと思いますね。で、こちらの今度はこっちの細い階段を登って、潮見台のまた上の方まで上がっていきましょう。この高い土台は下から見上げるとなんかより一層高い土台ですね。ただなんて言うんでしょう、すごく頑丈そうですね。すごいコンクリートのビルのような構造物が斜面にドーンと作られているのもちょっと見慣れない景色ですけどね。かなり頑丈そうな住宅の土台が設けられています。ただこの階段から土台までの間、コンクリートで斜面が固められていますが、その辺のコンクリートの質感は結構古そうですね。なんか昔ながらのコンクリートという感じで、ちょっと隙間から草が生えている感じも歴史を感じる古いコンクリートだなという感じがします。はい。で、谷の上まで上がってきましたので、この正面、この道の向こうが潮見台の3丁目でしょうかね、住所的には。向こうの方は先ほどの工事をやっていますね。バーバーがありましたな。はい。で、こちら側がずっと平らな道が続いていますね。右手側のお宅は入山津の2丁目か。この辺が多分住所の境目の道だと思いますけれども、しばらくちょっと平らな緩やかな上り坂の道が続いていますね。で、この先工事の看板があって、工事のアナウンスをしてるんですね。ここから先工事ですよということで係の人が立っていますが、この右手側の道は下まで行けるのかな。遠くの方には反対側の斜面の住宅地が見えますけどね。この手前の階段は下まで続いているのかな。ちょっと行ってみましょうかね。なかなかここの階段も古そうな階段、雰囲気のある階段ですけれども、斜面に沿ってずっとこの辺住宅が建てられていますね。なかなかひび割れた感じの古さを感じる階段ですけれども、正面は藪になっているのかな。結構鳥がたくさん飛んでますね。今日曇りですからな。鳥が下の方を飛んでおりますが、正面は竹藪ですね。この藪は抜けられるのかな。竹藪の向こうに住宅がまた住宅地になっている感じですから、抜けられるかもしれないですが、結構藪が深いですね。道がでもつながっているのかな。この正面の竹藪はちょっと抜けられないですけど、左手に道が続いていますね。ずっと道が続いて、左手側は住宅の基礎の柱が立っていますが、かなり草もたくさん生えてますね。この道、竹藪の手前で直角に折れ曲がってましたから、もしかしたら竹藪のところは昔住宅があったのかもしれないですね。住宅を避けて道が通っていたのが今竹藪になっているんじゃないのかなという気がしてますが、結構急な坂道と階段がずっと下の方まで続いていますね。左手側にも住宅があったのかな。今有刺鉄線が張ってありますけど、かなり草が生えてますね。この辺りは北向きか東向きか。ただあんまり日が当たらないのか、日陰の植物とか苔が結構生えていて、この
スロープ上のコンクリートの坂道も結構細かい苔が生えているので、ちょっと今日水分、湿気が多いので軽く滑りますね。ちょっと足元注意が必要です。ただ、階段はずっと下まで続いていますね。はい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 。おお、これは多分谷底ですな。谷底、ちょっと道が平らになったので、谷底まで多分続いていたんだと思いますね。おお、ちょっと谷底の住宅地、竹やぶの向こうの住宅地まで続いていましたね。正面には高いコンクリート擁壁が設けられていますが、正面には金属の階段とコンクリートの階段が2つありますね。これは家屋ごとに階段が分かれてたのかな。はい。で、道までたどり着きましたね。正面にある自動販売機はさっきの自販機ですから、谷のボトムまで戻ってきたんですね。なるほどなるほど。谷の上をぐるっと回って、またそこまで戻ってきましたね。はいはいはい。なるほど。こういう感じになっているのか。先ほどの小さい自動販売機まで戻ってきましたね。さっき右手側ずっと進んでいったので、じゃあ今度こっち行ってみましょうか。左手側のこちらをちょっと上がっていきましょう。でもそんなにこっちも坂道ではないか。ちょっと登ってまたすぐ緩やかな道になってきましたね。向こうの方にはなんか森みたいになっていますけれども。こちら、またちょっと一段別の区画みたいになってますけど、こっちの方がなんか住宅が古そうな感じがしますね。あんまりこれは、こっちの方が土地が狭いからあんまり建て替えとかできないのかな。平屋ですとか古そうなお宅がこちらの方は多い感じがしますね。左手の石垣はまたちょっと古そうな、こちらもあんまり日の当たらなそうな感じの古い石垣があります。で、右手の上の方にはまた土台の高い住宅がたくさんありますね。こちらも1、2、3、4、5軒。高い土台の上に設けられた住宅が5軒並んでいますが、さっきの住宅の、なんかでもちょっと土台の作りが違いますね。こちらは柱状になっていますが、この柱の隙間のスペースとか使えるのかな。なんかちょっと見慣れない感じがしますね。面白いな。かなり狭い谷間の奥まった場所、野党になっているかと思いますが、古いお宅が多いですね。階段を上がった、ちょっと階段を上がった先に住宅があったり、でもこの正面のお宅は、こちら側からじゃいけないのかな。左手道がつながってますかね。階段はあるけど、正面に大きいマンションがありますな。昭和のマンションがあります。で、下の階段は個人用の階段なので、多分この階段からは上のマンションまで行けないですね。2丁目の休憩者地の注意の看板が出てますが、こちらの階段上がっていきましょうかね。こちらの階段は谷の縁に沿ってずっとしばらく続いているかな。なんかこの手すりの感じとか、ちょっと古い感じがいいですね。で、向こう側の住宅の土台はだいぶなんか草とかが生えていていい雰囲気ですね。この向こうの住宅の土台もそうですし、手前のこの段差になっているコンクリートとかもなんかなんて言うんでしょう、草の感じがいい感じがしますね。右手側、猛犬注意って書いてあったけど、今はお住まいではないのかな。で、上の方にはまたちょっと出っ張った、すごい土台が立派な住宅が建てられていますね。この辺の階段はさっきの階段よりもちょっと古そうな感じがしますけど、年代的にも古いのかな。まあでもこの階段を上がった先はまた塩見台の3丁目なんでしょうね、住所的には。正面のお宅も
ちょっと土台の高いところに住宅が建てられていますが、ここも3丁目かな。あ、右手側にさっきのキャンピングカーがありますから、さっき通った道ですね、これは。はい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 。なるほど。この辺りも塩見台の3丁目ですね、多分。だからしばらくこの辺りは第一条、ちょっと平らな住宅区画が続いていますね。なるほど。この辺り1960年代から70年代にかけて作られた住宅地ですが、この辺りは比較的施工が早かったんじゃないのかな。向こうにさっきのマンション見えますね。ちょっとあのマンションを目指して歩いてみようかな。この辺りの住宅地が、比較的、塩見台の中でも早くに住宅が建て始めた場所なんだと思いますけれども、こちら側が、この道まっすぐ行くと多分佐野町の方ですね。佐野町の方で、周りは結構綺麗な住宅、今時の 2x4 住宅がたくさん建てられていますな。で、右手側に道を曲がってまっすぐ行った先が衣笠の駅がある方か。猫ちゃんがいますけども。衣笠駅と佐野町と入山津のちょうど中間ぐらいでしょうかね、この辺りは。緩やかな、坂道になって住宅がたくさん建てられています。この辺かな、この辺左に行くとさっきの多分アパートがあるあたりだと思いますが、この辺か。はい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 。ありましたね、さっきのアパート、マンションかな。この年代の大きい建物は呼び方難しいですけどね、多分マンションっていう呼び方がいいのかな。ニュー塩見台という建物みたいですね。で、マンションの脇には公園が設けられていますが、多分マンションが、1960年代後半、70年代ぐらいかな、昭和の50年ぐらいの建築だと思いますが、この辺の公園の作りもそのぐらいでしょうかね。この辺の区画ができると同時に作られた建物だと思います。公園もその頃の作られた公園だと思いますけれども、結構広くていいですね。程よく草が生えているのがいいですね。こう草を編んで冠が作れるぐらいに花が生えているのがなんかちょっと懐かしい感じがしますけれどもね。正面には掲示板がありますが、これは塩見台町内掲示板ということですね。この辺りまだ塩見台ですな。しばらく、平らというかね、緩やかな坂道の住宅地がずっと続いていますね。なんか昔の地図を見ると、塩見台も、佐野町方面に行くに従って、住宅が新しくなっているというか、最近建てられた住宅が多いのかなというふうに思いましたけれども、この辺ちょっと家が新しいのかな。そんなこともないか。でもこの辺もまた住宅の基礎が高いお宅が多いですね。かなり緩やかな坂道ではありますけれども、高い土台の上に大きい住宅が建てられていますね。結構右手側の石垣とか古そうだけどな。昔からある家もあるのかな。かなり高い、一家に1台、土台の下の駐車場が設けられているぐらいに土台の高いお宅が多いですけどね。でもこの左手側、こちらは住宅ではなくて、この上は公園か。公園も設けられているんですね。はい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 。こちら側、右手の階段が個人宅に上がる階段で、左手の階段、似たような階段ですけど、こちらが公園に上がる階段ですね。塩見台3丁目公園って書いてありますか。野球禁止、犬はいいのか。でもバイクは禁止。かなり小さい公園ですね。フランコとベンチが1、2、3つ設けられているかなり小さい公園ですな。確かにここで野球をやるとどこかの家にボールが迷い込みますね。
でも結構緑が豊かでいいですね。こういう住宅が、こういう公園が住宅地に設けられていると、こう近くに緑があっていいですね。はい。正面のお宅も、他のお宅同様、シャッターのついた車庫が住宅の下に設けられていますな。はい。で、右手側に下に下る階段がありますけれども、この階段を下ると佐野町になるかと思いますね。はい。佐野町、潮見台から階段を下って、佐野町に入ります。佐野町のあたりは、戦後の航空写真を見ると、この辺りは畑がたくさんありましたが、畑と住宅が結構たくさんある印象ですかね。今歩いてるこの辺りも昔は畑だったんじゃないのかなという感じがします。ただ、結構門構えの立派なお宅もありますし、昔からずっとお住まいの方が多分いらっしゃるんでしょうね。結構古そうな印象のお宅もちらほらと見受けられます。この辺佐野町の住宅地に入ってきましたが、右手側には注意書きで私有地ですという注意書きがありますね。右手側は多分進めないと思いますが、多分この辺も昔からお住まいの方が管理をされている土地なんでしょうね。ずっと下の方まで、この道をまっすぐ行くと入山津公園の陸上トラックのあたりまで続いているかと思いますが、公園に近づくに従って昔の住宅が多分たくさんあるエリアだと思うんですよね。昔は丘の上の方は畑とかで使われていることが多くて、住宅もあったかと思いますが、丘の上は畑、下の方は住宅というようななんとなくの違いがあったかと思いますけどね。でもこちらは昔からの石垣っぽいですね。なんか上の方のブロック塀が上の方にあるのがなんかちょっと新鮮ですな。はい。かなり車もたくさん止まっておりますね。やはり家自体は建て替えられた新しい住宅が多いですが、とはいえ要所要所に古い石垣なんかが見受けられるのがなんか古い町だなという感じがしますね。右手の階段、多分昔の地図を見てもこの階段は地図に載っていたかと思いますが、結構上まで続いていますね。一段上の高くなったスペースまで続いていますので、ちょっとこちらの階段登ってみましょうか。階段もそこそこ歴史を感じますが、右手側の石垣もなんか古そうですね。で、左手側の平屋だと思いますけれども、瓦葺きの平屋がちょっと古そう。もしかしたら戦前からあるのかなという雰囲気ですけれども。ただ全体的にやっぱり建て替えられてはいますね。新しい綺麗な住宅がたくさんありますが、その中でもちょっと古いお宅がちらほら目を引くかなという感じがします。階段が半分古そうで半分ちょっとなんか新しいコンクリートなのは何でしょうね。右半分だけ掘り返したりしたのかな。ちょっと一段上の、高くなったスペースまで上がってきましたね。はい。こちらも同様に建て替えられた新しいお宅が多いかな。こっちの道は進めそうですけど、左手、こっち側行ってみましょうかね。この正面の階段は個人宅の階段でしょうけど、左手側行けそうですね。ここも道が直角に曲がっているので、多分この右手側の空き地、家があったんでしょうな。家の周りを多分以前はぐるっと道が囲んでいたと思いますけれどもね。今はだいぶ草が生えているようです。で、突き当たり右にずっと上がっていく階段がありますね。この階段も昔から階段だったかどうかはわかんないですけど、似たようなところに道があったんで、多分古くからの動線だと思いますね。ずっと丘の上まで階段が続いております。で、昔の航空写真だと多分この辺畑が多かったエリアなんじゃないのかなと思います。正面
アパートのような大きい建物がありますけれども、下の空き地も上からよく見えますね。はい、でこの階段登った先、をちょっとしたアパートと個人宅かなありますけれども、多分あの辺りも昔畑だった場所なんじゃないのかなという気がしますね。多分昔から人に使われていた土地なんだと思います。たくさん人も住んでいた場所なんだと思いますけどね。近くに陸軍の施設があったということで、なんかそういった関係の人も住んでたんでしょうかね。はい、上の方は個人宅とアパートで、後ろを振り返ると入山津の、陸上トラックが見えますね。はい、なかなかいい景色ですね。昔はあそこに陸軍の訓練場があったということですから、この辺で農作業をしてた人たち、下の方に、軍の施設とかが見えたんでしょうかね。昔から多分下の方には住宅ちらほらあって、緑も豊かだったんだと思いますけれども、遠くの方には中央駅、横須賀中央駅の高層ビルが遠くの方に見えておりますね。多分晴れていたら海の方まで見えるんじゃないのかなという気もしますけれども、なかなか緩やかな坂道ですけど、高台から周りが見渡せるいい場所ですね、この辺り。なかなか穏やかで静かな住宅地という感じがしますね。でこの階段を下ったあたりからは戦前からたくさん住宅があったエリアだと思います。右手の門が住宅の門だと思うんですけど、結構立派な門が付けられていますね。この辺りからは多分昔からたくさん住宅があった場所なんじゃないのかなと思います。ここを左に行くとさっき下っていった坂道とつながっているのかな。で正面に見える丘が冒頭の左手にあった急な斜面の反対側の斜面が今見えていましたね。でこの右手側のなんか右手の車庫がなんかすごいいい雰囲気ですな。この波打った途端はいつ頃つけたんでしょうね。なんかいいな。古さを感じますね。石垣に白い花が、細かい花が咲いているのもなんかちょっと懐かしい感じがします。で正面に見える大きい建物は横須賀の衛生専門学校の建物でしょうかね。この辺り専門学校が多分あったので、あれがそうなんじゃないのかな。で、今歩いているこの道と専門学校の間、ちょっと低くなっている谷間にもたくさん住宅がありますが、この辺りも戦前から、ずっと住宅として使われていた土地だと思います。今かなり新しい住宅建てられていますけどね、この辺、もう、陸軍の訓練場と目と鼻の先の場所だと思いますけれども、上を鳥が飛んでいるな。昔からの土地ですね。なんか正面のお宅すごいな。なんかちょっとガラス窓の形状もそうですし、多分入ってるガラスもかなり古いガラスがそのまま使われているんじゃないのかなという、ちょっとゆらゆらしたガラスが入っていましたけどね、古そうなお宅がありますな。はい、でちょっと急な階段を下って、この階段を下るともうあれですね、入山津の運動場までもう目と鼻の先ですね。正面には黄色い色のアパートかな、123階建てのアパートがありますけれども、この建物も黄色ですね。さっき谷間に入る時の建物も黄色だったんですけど、なんでしょう、なんかルールがあるのかな。風水かなんでしょうね。なんか黄色い建物が多い印象ですけどね。はい。で、上の方にもちょっと可愛らしい感じの古い住宅、2階建ての住宅ありますね。なんかいいな。あの感じの住宅も好きですな。はい。で、坂道を抜けてようやく入山津の公園まで下ってきましたかね。冒頭歩き出した車道が正面に見えてきましたね。でその向こうには入山津公園の陸上トラック、青いトラックが見えていますね。
ということで、入山津公園の南側の斜面を今日は歩いてみましたが、最後に、ちょっと上から全体の様子を見てみましょうかね。よいしょ。はい。入山津公園の南側の斜面の住宅地を今日は歩いてみました。結構斜面の細かい道が多くて、面白かったですね。アリーナから細い谷間を抜けて、潮見台へ上がり、潮見台からまた入山津に戻って行ったり来たりしながら、最後は佐野町に入って佐野町2丁目から入山津公園の陸上トラックまで戻ってきました。谷間の細い道、結構歴史を感じる道がたくさんあって面白かったかなと思います。ということで今回の散策はここまでにします。ご視聴いただきありがとうございました。